秋バテには湯船に浸かるのがいいってよく聞くけど、うちの飼い主さん完全にシャワー派なんだけど。あ、いるいる。湯船なんて10年以上入ってないって人。健康のために良いって分かってても習慣を変えるのって難しいんだよね。大丈夫。シャワー派でもできる温めテクがあるよ。最後に足元だけお湯をじっくりかける足湯代わり。血流が良くなって自律神経が整いやすくなるんだ。首の後ろやお腹に温かい蒸しタオルを当てる。湯船に浸からなくても内臓の冷えが取れるよ。寝る前に白湯や常温の飲み物を少し飲むだけでも OK。 体の中からポカポカ。全部やらなきゃじゃなくてできるところだけでいいんだね。ちなみに私たち犬も秋はちょっと冷えるんだよね。そうなんだ。犬の場合はシャワーよりも寝床で保温が大事。お腹や腰を冷やさないようにあったかマット、毛布を敷く。シニア犬はお腹にホットタオルを当てるケアも効果的。暖かすぎないように注意。なるほど。お湯で温めるんじゃなくて寝床でじんわり温めるってことだね。湯船に浸からなくてもちょっとした部分温めで体は整うんだ。人も犬も無理せずできる範囲で続けるのが一番健康的なんだね。よし、今日から足だけシャワー始めてみようかな。僕はお腹ホットタオル派。それじゃあまた次回の口雑学で会おうね。バイバイ。